足跡で。ガンガン。今日はね、板に絵を描いてもらおうと思って、弟、ナミトの同級生に来てもらいました。で、大輝って言います。大輝です。で、大輝はニューヨークにいたんだっけ？はい、ニューヨークです。ニューヨークで修行してたの？もともとカリフォルニア行ったんですけど、うん、まあ、アートメインではニューヨーク行って、2年間ぐらい。あ、そうなんだ。俺もちょっとナミトに聞いて、はい、誰かのところに弟子入りしたの？そうですね。山口めぐるっていう、めぐるさんっていうアーティストなんですけど、自分がもともと好きで、うん、テレビで見てて、ニューヨーク行ったらいて、うん、え、どういうこと言ってってニューヨーク行ったら、ニューヨークのアーティストさんで、もともとイギリスかと思ってて、ニューヨークのアーティストさんで、で、アップ撮ったら、いいよって。ニューヨークにいるから、まあ、会えるよって言われたの。はい。あ、ニューヨークにいるから、というか、展示を見て、たまたま、うん、で、あ、ニューヨークにいるんだってなって、で、連絡して、うん、すぐ連絡して、で、林さん。すごくない？その気合い。自分でニューヨーク行って、で、展示会行って、教えてくださいってことでしょうね、CD して。で、弟子入りして、一回美大に行こうとして、で、コロナになっちゃって、で帰ってくっちゃったんだね。そうです。で、コロナ終わったらまた行くの？まあ、行きたいんですけど、まあ、美大とかではなく、まあ、自分の力で。はい、行く。ああ、いいね。いや、そのなんか、ナミトに、たまたまこの間、俺らサッカーやってるんだけど、サーファーたちを呼んで、サッファー部っていうのやってるんだけど、そこで、大輝来てくれて、で、一緒のチームになって、なんかいろいろ喋ってたら、めちゃめちゃ絵描くのうまいよって、うん、アーティストだよって話になって。で、俺もインスタ見たらめっちゃかっこよくて、俺もインスタで描いてもらいたいですっていうので、どうせならこの企画にしたいなと思って、じゃちょっと早速お願いしていいですか？はい、お願いします。お願いします。で、クラウドファンディング、そうだ。あ、そうです。クラウドファンディングをやって、あれ、展示会をやるんだっけ？展示会じゃないわ。個展。そうですね。もうニューヨークから帰って気持ちよくなっちゃったんで、アーティストたち初の展示会をやりたいなと。うん、で、今、クラウドファンディングでいろいろ助けてくれる人たちを募集しているので、お願いします。めっちゃかっこよくて、多分これから、まあ、今は本当走り出しなんであれなんですけど、これからもうドンってこう上に行くような人たちだと思うので、ぜひチェックしてみてください。お願いします。お願いします。ってことで始めていきましょう。お願いします。失敗したらもうやばいからね、クラウドファンディング。失敗したらもうガチガチいっちゃってみたいな。緊張してもう手震えて。やばいのよ、アルベルク緊張したっすみたいな。これ初めて、まだ使ってないんだ。ニューボードで、これすっげー調子良さそうだな、板的にね。やばいじゃないですか、その調子。板的にこれ多分俺のメインボードになりそうだなって思ってて、はい、で、デキパッチ貼っていつ乗ろうかなって思ってたんだけど、はい、これをちょっと大輝に書いてもらえたらっていう。重要ですね。魂をね、入れてもらって。魂入れてもらって、結構調子良くなるから、魂。うん。頑張ります。で、ビデオとか写真をもうバンバン残していくっていう。うん。いいの書いても俺残せない場合あるからね。そうだね。あとはまあやっぱあとは回答頑張んなきゃいけないからね。その後俺の仕事だ。そこのね板に書いてもらいたいんだよね。はい。なんかイメージは額に入っているようなイメージを想像してて、はい、こう額がここにかけてますっていう、はい、板に額をかけてますっていうイメージをちょっと想像してて、うん、できるのかな、そんなこと。できます。さすがです。そうで、あとはもうグラデーションとか額の中の絵とかは、はい、もう大輝に任せて、はい、大輝の感性でやってもらえたら嬉しいです。今思ったんですけど、うん、これとかももしかしたら使って、うん、例えばこの中に、うん、その花の茎とかが入ってる、うん、今僕が出てるみたいな。それやってます。いい、それすごくいい。はい、それとかもできるかなと思って、うん、だってここら辺からまあ額入れて、うんうん、はい、先にお願いします。はい。で、結構表はね、踏むから、あんまり目立たないの、ワックスも塗っちゃうし。はいはいはい。だから、まあ、裏に描いてもらって、はい、まあ、イメージこう、飛んだ時とかに、こう、はいはいはい、一緒に残ってくれたら、めっちゃ嬉しいなっていう。めちゃくちゃ楽です。お願いします。お願いします。じゃあ、ちょっと、準備するみたいなんで、はい、俺はもう、ここからは黙って、ちょっと様子を見守ってきます。すごいね、もう、多分頭の中にはもう、イメージが完全に、出来上がってんだろうね、きっとね。出来上がってるでしょ。ね、だからでも頭の中でイメージ出来上がるのは簡単だと思う、うん、自分の好きなものがイメージするじゃん、うん、動かないから手が。確かにそれをね、そうで絵とかを描く、俺の中ではじゃあタコの絵描こうみたいな、うん、なるすんじゃん、うん、じゃタコの絵描くとすんじゃん、うん、タコじゃないわけ、うん、何みたいな、宇宙人みたいな。そういう子がすごいよね、やっぱりその連動できるのが。うん、下地っていうかなんか、うん、額の部分を作るためにこのマスキングテープっていうのを作っていきますけど、
服の歴史感が半端ないもんね。服やばいっすね。これでもあのインターンの時から使ってて、ずっと使ってんだ。ユニクロなんですけど。それも一生続かれ続けた方がいいね。はい、うん、めちゃくちゃ感覚になっちゃいました。最終的に真っ黒になる可能性あるもんね。黒のパンツに。確かに。もうなんかたまに自分でちょっとわざとつけたりします。あ、つけてる。撮られながらこの感覚初めてなんで、めっちゃ緊張します。嬉しいね、初めてでも。ねえ。初めて撮れるのは。いや、でもさ、その行動力がやばいよね。うん、いきなりニューヨーク行ってさ、うん、で好きな人いるってことじゃん。本当にたまたまやってて、自分なんかあんまりかっこいいって思うアーティストさんが、うん、なんかそのいるんですけど、なかなか見つからなくて、うんうん、日本人で本当に初めてっていうぐらいかっこいい人がいて、もう惹かれちゃったんだ。もう惹かれちゃいましたね。そのテレビで見てすごいかっこいいなと思って、うん、あの展示会がたまたま本当にやってて、行ったら本当にやっぱかっこよくて間違いなくて、でその人とかも。DM してで、それを受けてくれるその人もかっこいいね。そうですね、うん、なんかやばいですね。これやばいね、ニューヨーク行ってなかなかできる子いないと思うよな。やっぱなんか日本とかの、うん、なんかそうだね、黄色が合いそうな。なんだろうね、まあ、ナミトにはいつもバラ描いてもらうんだけど、はい、またありきたりっちゃありきたりか、どんどんやっていくと途中に膨らんでいくんですよ。なるほどね。最初思ったやつとかも、うんうん、あるんですけど、うん、まあ、それをなんか書くのも難しいんですけど、うん、なんか本当にいいのが時々出てくるので、なるほどね、そういう時はもうそれをオリジナルがいいな。オリジナルで、うん、なんかこんな感じになりたいんですけど、うんうんうん、こんな感じめっちゃ良さそう。絵の緩急がやばい気にしてない。なんか生きてるよね。生きてるよね。うん。では完成しました。
ありがとう。ありがとうございます。めちゃくちゃ気に入ってる。もう今すぐ見せたいんだけど、ちょっとじらそうかなと思ってる今。見てるよ。ひたすら隠しても今ね。どーん。やばくない？いやー、素晴らしいです。超気に入ってんだよね。はい、マジで気に入って、ありがとう。はい、ありがとうございます。どんなイメージ？いや、あの、カイト君なんで、うん、やっぱりここはもう波にして、うんうんうん、まあ、全体で見たら盆栽なんですけど、うん、ここは波をイメージして、うん、まあ、流動的な感じになってて、うん、で、あとはお花ですね、ここ、うんうん、お花と好きなお花とか、うん、縛られてもらってね、あとここは波を意識して、うんうんうん、描きましたね。やばいね。あとカイト君の好きな黄色を使って、その自分のなんか結構やってることが、うんうんうん、なんかカオスだけど美しさを食べてて、うん、なんかカオスって結構なんだろう、いろんなものが重なって、うん、なんかもうごちゃごちゃって感じなんですけど、うん、その中でもなんか遠くから見たりしたら綺麗だったり、うん、美しいものができてる、美しいものができてるっていうのを意識して描いてるんで、うんうん、それを意識しました。あとこういうチェーンとか、いや、びっくりしたわ。歯車とかも使ってるんですけど、自転車のチェーンとか歯車とか使ってスプレーこの上から吹いてて、うん、もう一見ほんとそれこそもうカオスなんじゃねえかなと思ったんだけどマジで綺麗に美しい感じで仕上げてくれたから、マジでありがとう。超気に入ってる、ほんとに。ここまでもうびっくりした、自分の想像をはるかに超えてきたね。でさ、大輝はさ、はい、今後今アートやってるじゃん、はい、でどうなってアートで行こうと思った？そうですね、アートつい最近まで学生だったんで、うんうんうん、まあ、アーティストタイプとして今回クラウドファンディングやったりしてて、うんうんうん、まあ、将来的にはアートでご飯食べていきたいなと思ってて、うんうん、じゃあすごいよ。その今つい最近までいろいろなんか伸び悩んでたっていうか、そのスタイルを確立するためにすごい考えてたんですけど、うんうん、まあ、最近ちょっとずつ頭の中で整理ついてきたんで、うんうんうん、それをまあ体現していきたいなと思ってます。いや素晴らしいね、うん、いや本当にその第一歩が本当クラウドファンディングで11月15日だっけ、はい、を予定してる個展が、展示会を開きたいなと、初めてなんで、そう開きたいと思ってて、はい、やっぱコロナの影響でこうみんなニューヨークから帰ってきて、うん、でもこんだけの作品が作れて、うんうん、で個展をやってまずそのアーティストの第一歩を踏むってことで、はい、俺もめっちゃ応援するなんで、はい、てかむしろ俺も絶対行くんで、みんなこれ見てもらってるオーシャンピーポーのみんな、そこでもこの話とかも裏話とかもできるし、逆にそこをそういうなんか ね、 そうですね、明るい輪にして、はい、個展も見てもらってっていう輪にできたかなと思うので、ぜひ応援お願いします。クラウドファンディングもリターンをいくつか用意してて、うんうん、で購入型っていうやつを使っているんで、単純に支援していただくんじゃなくて、うん、支援していただいたらその分そのリターンとして T シャツとか帽子とかを用意してるんで。そうなんだ。はい、その個展とか開くのはまあ本当に現実的なお金が必要だけど、アートとしてのやつはで返していくってことだよね。そうです、自分のその自分の作品でね。そうです。いやすげえなんかいいね、みんな絶対お願いします、本当にこれからも。記事だけでも読んでみてください。そうだね、はい、ちょっと概要欄に全部その情報は書いておくんで、みんなその後チェックしてみてください。で気に入ればで本当にいいと思うので、はい、気に入ったらよろしくお願いします。お願いしますって感じで、今日はありがとうございました。ありがとうございます。またこれからもよろしくお願いします。はい、お願いします。家がね本当ね近所の、はい、めっちゃ5分ぐらい。あ、そんな近いんだ。もうチャリで来てるからね。着きましたってチャリで来てるから。すごいね、めちゃめちゃ近くで、うん、中学校も一緒で、うん、でまあ、かぶってはないんだけど、そうなんていうんだろうな、こんな地元の同じ中学校で同じ地元でこんな人が出てくるのが俺はもう嬉しくて、いや本当ですね、ちょっと一緒にこれからもやっていきたいと思うので、まあこれだけじゃなくてこれからも超めんどくさいことお願いするかもしれないので、ちょっともうあと2本書いてよとか言ってお願いするかもしれないんで、ちょいちょい出てくると思うんで、うん、みんなよろしくお願いします。お願いします。俺ここから俺の嬉しいだよ、はい、そうなんです。決まんなかったらもう本当にこれは本当にやばいよ。そうだね、多分次書いてくんないからね、はい、もしあの写真決まんなかったら、うん、もうもしクラウドファンディングが集まんなかったら、その他の余ったお金俺が出るんですクラウドファンディングが集まんなかった、あと例えば50万必要ですってなった時もこれが50万なんですから決まんなかったら。ありがとうございます。じゃあそんな感じでよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。よろしくお願いします。ありがとう。チェーンが結構そのさっき言ったカオスさをなんか引き出すじゃないですけど、あちょっとなんかごちゃごちゃごちゃってしてるじゃないですか、うんうん、けどあの近くで見るとさ、はい、こう分かんないじゃん。そうなんです。でも透明で見るとさ、いいっすよね、全部がこう出るじゃん、うん、それがすごいよな、うん、カオスを意識した理由は、うん、そのニューヨークでやってて、うん、ニューヨークマンハッタンでめちゃくちゃカオスじゃないですか、うん、もうなんかいろんな人とか、うん、いろんな建物とか、うん、なんか
異国文化だからいろいろ詰まってるんで、それをなんか、あ、体現したいなみたいな、うんうん、そうなんですよ。それで思いつきました。で、チャリのやつとかもそこから来ました、ね、そうなんだ。なんこれも展示してよ。いや、ほんとしたいですね。展示会に確かに俺もこれ、うん、あの、その時確かにあの、渡すから、はい、ちょっとそのプリントでもいいですし、プリントでもいいし、ほんと板ごと持ってってもいいし、うん、サーフボードに帰ってるっていうのもなんかまたね。いや、もうあの、全部を詰めるんで、その展示ができてる、うんうんうん、これもぜひ持ってってほしいよ、はい、あれしたいですね。で、サーファーの子、これ見てくれた人がさ、来てくれるかもしれないじゃん、わかんないけど、そうですね。したらこのサーフボードさ、これかってなって、またここで一つ、確かにこう、ね、思い、自分、その人たちの思い出になるから、確かにそうですね。いやー、それやってほしいよ。あ、それお願いします。それも、これも貸し出すんで、はい。いやー、倍ね。これ見に行こうよ。あとはもう、カイト君が成功させるだけですね。プレッシャーかけてた。だいぶプレッシャーかけてた。収めて俺は、ね、このアングルでケンタも頼む。全然つまんないみたいな。この板の時は